いいとこ持ってくるんだよね。かっこいいね。かっこいいね。ね。本当はエレキでやってるとこなんで、エレキのこう、本物の高いところでね、やってるんで。で、エレキは、まあ、弦が柔らかいから、チョーキングっていうやつを引っ張るのはね、やりやすいんだけど、これ、ね、アコギのは硬いから、ね、難しいんですよね。ワンちゃん、力ができるんだね。見た目が大事。そんなことない、大事からでもできるんですけど。セットリストがある。
すぎます実際あるよ、毎回11回目してシルイビタンとオキドキです、はい、博多の白いギターのマスターのガンちゃん、はい、よろしくお願いします。この二人でやるのは何でもできるというふうにいきたいですね。今日ね、久しぶりに会って、いや、これこういう感じでやろうかって合わせて、ね、はい、うん、できそうだねとか、うん、不安だけど、まあやろうとか、みんなが、で、そんなことやってるから、順番決めてないと思います。あ、あれ僕決めてたでしょ。決めてた、決めてた。決めてたけど、その決めた紙がない。紙じゃない、最近はね、最近はスマホなんですけど。あ、スマホ。スマホの中で、やれてるんですけど。だからだから。紙、紙なんじゃない。昨日、うちに18歳の若い男の子がフォークソング好きで来てくれるんですよね。来てくれるなって、うん、どんなことかな、彼女がいるかどうかって話結構実はあります。どこに行くの、茨城に行くの、おばさん、今中学校年ぐらいから話してて、あ、そうなんだという話から、でも文通なんですよやりとりがすごいよね。文通だから伝えたのかなって、ちょっとなんかメールでやりたいでしょ。しんどいですしんどいの、僕には無理です。そう、素敵な、素敵な感じだったよね考えたら、楽しそう。嫌ですかね、文通いいですよね。やったことないけど。ないない。僕はいっぱいある。あ、本当に。まあ、恋愛とかそういうのはなしでしても、なんか学研やってたって学研の文通かな、違う学研の、なんかこう、赤面先生、勉強とは別になんかね、その世代の人が喜べるような、うん、おもちゃに小冊子みたいな、小冊子、そこで文通したい人を募集するような自分の住所があって、その中心にっていうのを僕が載せたんですよ。その時は1ヶ月くらいですけど、ソフトテニス部に入ってたんで、ソフトテニス部の可愛い男の子みたいに書いてあの、振り仮名振ってないのに、ニーニャルカって書いてあるから、ね、ニーニャル富吉からとか、いろいろね、すごいね、もう何ヶ月もね、毎日のように届くんですよ、すごい。いろんな人が、別にいろんな人が。何百通と届く、名前で何百通と届いたから、全部は返せないかなみたいになっちゃって、それで今のお客さんその中から、目立ってないその中からね、20人ぐらい選んで、文通みたいな。でも、単純に20人と文通するのが大変だよ。だんだんなくなってきました。しかし、全然しなくなった。あ、逆に多すぎていけないとタイプ。あ、いや、まあ、本気じゃなかったとか文通に対してそういうことね。よし、落ちがなかったので、ね、あとに来たいと思います